熊本県錦町の特産品ご紹介しようと思います。はい、いらっしゃいませ。サンロードの花園です。いつもご視聴いただきまして誠にありがとうございます。本日はですね、ここ熊本県錦町の特産品ご紹介しようと思います。はい、ということでここ熊本県錦町の特産品はですね、梨や桃などもございますけども、実はですねこちらお茶もですね錦町の特産品なんですよ。ここ人吉区はですね、なんとこの熊本県でですね、県内最大のお茶の産地なんですよ。お茶もですね、錦の特産品となっておりまして、錦香り、こちらのお茶はですね、もうとことんこだわって作られたお茶なんですよね。堆肥にね、乳酸菌を混ぜることによりまして、この土壌にいるですね、有効微生物、これをね、育ててね、もう土壌作りからこだわってるんですよね。もういろいろなものにこだわって作られておりまして、まろやかな味わいでね、また渋みが少ないのがこちらのお茶の特徴となっておりますよ。まだこちらの熊茶錦香りですけれども、錦町のですねふるさと納税の返礼品にもございます。ぜひですねこちらの錦香りお試しいただければと思います。ここ錦町で育ちましたお茶、ぜひ味わってくださいね。ご視聴いただきましてありがとうございました。はい、本日はご視聴いただきましてありがとうございました。私ね、ちょっと先日錦町についてちょっと調べる機会がありましたんで、ちょっといろいろ調べてたらですね、ここ人吉区はですね、この熊本県内でも最大規模のですねお茶の産地だそうで、まだね錦町もこのお茶の産地として有名だそうなんですよね。私ね錦町出身だったんですけども、まあ初めて知りましたね。まあ、確かにね錦町の北の方にはですねお茶畑がバーって広がってるんですよね。でもね、県内最大とはね、まさかと思いましたね。ということで、ぜひですね、錦町で採れましたお茶、お試しくださいね。本日はご視聴いただきましてありがとうございました。それでは、だんだんだー。まだチャンネル登録しとらんと、そらいかんばい。チャンネル登録せんといかんばい。はよしなっせ。ほら、チャンネル登録しなっせ。